服装がさ、こうばっかりのさ、その胸を物語る感じがさ、しよう。いや、天井サンダルでここまで来たよ。つい。つい。ちょっとわからないけど、一人一枚来たし。ゴールなの。え、なんだよ。やばい、わかんない。どこ？わかんない。わかんない。